小さな傷でフローリング修理に17万円請求にツッコミ殺到。賃貸から引っ越す女性がフローリングの傷の修理代として17万円を請求され、 SNS に相談を投稿し話題となっている。投稿された写真にはフローリングにできた小さなへこみや傷が写っており、女性はこれで17万円は妥当かと疑問を呈した。ネットでは高すぎる、ぼったくりではとの声が殺到。専門家や経験者によると、この程度の傷なら補修で5000円から3万円程度が相場で、国土交通省のガイドラインに基づいて正式な見積もりを求めれば大幅に下がることが多いという。5年以上住んでいれば通常の摩耗として大家負担になるケースもある。 SNS 上では17万は明らかに高すぎ、補修なら3万以内で十分、国土交通省ガイドライン出せって言えば大抵安くなるぞ、同じ傷で5万って話も見た、完全にふっかけてるといった声もあった。あなたはこの件どう思う？